崎チャンネル。ちょっ、こんにちは。さあ今日はですね、はい、もう DNA です。はい、何ですか。いやもう飽きたっすよね、オープニングトークに。もう6本目はい、6本目、うん、こんにちはって言ったら必ずさあ今日はですね。はい、頑張っていきましょう。さあっていうのが、はい、やっぱこう、いいの、いや、わかる、すごい気持ちの切り替えというか、うん、さあ、みたいな、うん、はい、今から言います、だから、うん、さあさあ、はい、なんあいちゃんですか、あいちゃん、さあちってさあ、はい、チュレイ張本くんね。私、張本くんの妹と卓球のラリーしたことあるんですよ、すごい注目されてる。勝ったんですか？でも全然もう打ち返せませんでした、はい、まだあの妹が全然世に出てない頃に、うん、張本くん その実家、お父さんのロルシンがやってる卓球センターがあって、うん、その仙台に、うん、でそこ取材に行って妹がいて、うん、じゃあラリーしようって言って、うん、もう1回で返されました。弱えなっちって、はい。はい、はい、さあということで今日 DeNA ということでね、はい、ドラフト1位の入江投手ね、はい、1軍で4試合登板、うん、防御率 7.85、うん、ね、で2軍で3試合登板、はい、ね、っていうところで得点力には至らなかったけども牧が、はい、もう今絶好調で素晴らしいね、活躍、はい、ね、3位の松本龍之介横浜高校は2軍で4試合登板、うん、怪我か、2軍で4試合だとそうかもしれないですね、うん、で小深田内野手、はい、2軍で95試合、うん、2割2分1ね、ヒットは67本、うん、まあでもここから、うん、そうだね、ここですね、ここで山葉、はい、これ静岡高校の後輩です、うん、私の、うん、1軍では6試合登板、防御率 0.00、はい、2軍では34試合登板 5.12、 まあまあでも試合数しっかり投げてるね、はい、ちょっと打ち込まれてるけどね、うん、高田選手、はい、お青少年箱間さん推しが入った、いっぱい入ったところだね。そうなんです、去年の動画でこの2人の名前をちょうど DeNA の回に上げたら、うん、本当に DeNA に2人とも入ったんですよ、うん、で登板数1、2軍でも投げてない、はい、怪我かな、うん、っていうところでね、はい、85点、うん、的確な補強ポイントを尽くしめ、はい、でね、うん、なってたけどもよ、はい、で育成、うん、石川達也投手法政大学、はい、2軍で13試合登板 2.35、 4勝いいね、あー、いいじゃないですか、ね、いい感じ、うん、頑張ってる、来年ぐらい試合がいけんじゃない、うん、ね、で加藤大、はい、横浜隼人からこちら6試合登板 7.20、 まあまあここからやね、はい、っていうところでね、ドラフト、ドラフト評価は、はい、どうでしょう、 B プラスです。おー、まあ、マジでだってぶっちゃけよ、うん、巻きだけだからね、はい、B だね、やっぱり B、うん、あ、 B ですか、うん、巻きだけだもん、はい、入江も来なきゃ、だって単独指名で行ってんのよ、うん、そうですね、ピッチャーいないから、はい、補強としては、うん、的確な補強ポイントつく指名で行ってて、はい、単独で行ってちょっと活躍できないのは、はい、ちょっと即戦力じゃないね、そうです、巻きはすごい、すごい、ひょっとしたら新人王だろう、ね、まだ分かんない、分かんない、うん、今ね、巻き、栗林、佐藤、中野、うん、はい、伊藤雅也、うん、ここの勝負で非常にね、はい、あと奥側もダークホースで来てるよっていうね、そうですね、まだいけるんですもんね、奥川投手もね、そういった意味ではね、うん、B です、牧野、はい、うん、活躍で、はい、B、まあ、でも牧はすごいね、これ2位だからね、そうです、そうです、うん、逆に言うと2軍足りないところね、はい、1位でも取れたってことだからね、はい、他のチームね、だからまあがっちりね、今本当牧選手がいい感じで、そうさあということでね、はい、まあ、今年のドラフト戦略ね、うん、DeNA はですね、なんと言ってもですよ、うん、チーム防御率が 4.25 っていう、ダントツ最下位です、はい、ね、まあ、ここはな、失点数541です、厳しい、うん、しかもで打撃は2割5分8厘と今現状2位タイ、はい、でホームラン数は122の1、うん、いや打線はやばいよ、だって5月に4人ぐらいいるからね、そうですね、うん、だって桑原、オースティン、うん、佐野、はい、っていうね、うん、ところだって宮崎、はい、どんだけ打つんやって、いや本当にみんな打率ね、いいですし、うん、だからファースト外、セカンド牧、うん、でショートが大和とか柴田、うん、今出てて、はい、でまあここね、でもね、その前のドラフトの森、はい、が足も良くて、うん、いい感じでできてるから、これがもうちょっと育てばうまくショートにはまるから、うん、でサード宮崎、はい、で佐野、で桑原、オースティンっていうね、うん、ところで言うと完璧布陣よ、はい、だからもう補強ポイントただ一つよ、はい、投手、はい、投手取んないと、うん、でもよ、
ピッチャーもいんのよ、はい、まあ、小正明、今永、うん、でまあ、今小正明、上茶谷、はい、で東はもうトミー・ジョンからもうそろそろあの一軍でも復活するんちゃうかっていう声もあって、で去年ドラフト1位で入江取ってるわけでしょ、はい、であと坂本投げたりとか、うん、で浜口もいて、はい、うん、だそこもっとガチッとしなきゃいけないね、うん、でリリーフもエスコバー、山崎、安崎、三島、はい、で砂田とか、うん、石田とか、うん、名前聞くといる感じしますね。そうでも抑えれてないんだよ、うん、いい戦力いんのにね、はい、そうね、まあ、今年はちょっと外国人選手が出遅れたっていうところもね、うん、ちょっとありますけども、はい、でもまあ井の一番で欲しいのはピッチャーとキャッチャーです、はい、1位ピッチャー、2位キャッチャーだね。おー、しかも1位は大卒っていうよりも高卒行こうか、ピッチャー高卒行きますか、うんうん、はい、じゃあ行きます。もう分かってるんですか。はい、はい、決めました、はい、第1回選択希望選手横浜 DeNA 風間球太投手、明桜高校、はい、おー、風間くんここで来ますか。だってもう、はい、野球選手になる球太だよ、兄弟全員球ついてるらしい、はい、うん、っていうぐらい、うん、でまあ今ね高校生でいうと本当にね風間森行き、はい、うん、で小園、うん、で立つっていうところがね、はい、まあ有力どころだけども、うん、まあ一番完成度が高いんちゃうかって言われてるのが、うん、今風間くん、はい、だから DeNA、うん、いいんじゃないのっていうね。あ、そうですね、最近高校生のピッチャー行ってないんでね、うん、常に大卒とか行ってるんで。あ、そっか、はい、あ、最近ずっとそうですね。そうなんですよ、うんうん、だからそういったところではまああの高校生ピッチャーをここでバシッと指名して、うん、はい、でも小園でもいいけどね、小園、森行き、風間、はい、立つ、この中の一人行きたいですね。だ高校生のビッグフォーみたいなところからのどっか、はい、なんか行きたいですね、うんうん、まあ、そこはしっかりね取っときたいかなっていうところで、はい、俺はそれが今高校生でいいんちゃうかっていうね、はい、やっぱ今いる人たち取ってんだからドラフト1位で、うん、そこを整備する方が先だと思う、はい、だからまあ高校生でそこバシッと取っといて、うん、でキャッチャー、はい、キャッチャーのやっぱりね一押しは、うん、小学中央大の古賀君か、はい、国学院福永君とか、うん、っていうところがね、はい、いいって言われてる。そうですね、あと早稲田の岩本、うん、ね、ウェーバーですもんね。あ、そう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 、うん、ウェーバーだから早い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 、ますよね。ああ、そうか、何3位でもキャッチャーいけるかな。ああ、そこが戦略だね。そうですね、うん、でもやっぱキャッチャーで一番人気は中央大学の古賀君らしいね。うん、そうですね、うん、まあ、それかですよ、うん、いいの、あの私の手元にですね、うん、ちょっと袴田情報がありました。あ、横浜つながってんだもんね、横浜と。いや別につながってないの。つながってない、つながってない、つながって、だっておかしいじゃん。だってそんな言えへんのに、はい、イケア、ヤマハのイケアと、はい、あの静商の高田、いや2人とも左だったっていうところがあって、しかもだから横浜にしかも2人が行ってんだよ。そうなんですよ、つながあれあれ知ってます、俺の得意技の知ってますっていう、知ってますなの、知ってますじゃん。いや別に家でつながってる、知ってあ、あれ知ってましたみたいなと、このさずざきチャンネル得意の知ってました情報、はい、知ってました、とんの、そうなんです、横浜が知ってるんですよね。誰、もうこれがですね、大本匠保守っていう方がありまして、キャッチャー、うん、これは即戦力として使ってほしい感じで、うん、なんと静岡の掛川西高校から、うん、立命館大学に行きまして、うん、今ヤマハにいます。あら、これ立命館って聞いてあっと思う方もいるかもしれないんですけど、うん、なんと東投手と坂本投手と組んでたんですよ。そうなん、立命館で。じゃあもうできてんな話が。いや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 、全部、いやいや、できてないですよ。 DNA で働いてた。いやいや、そんなことないですよ。レポーターとか行ってんの。いや行ってんの。スポナビ経由で仕入れてきてんの DNA。 いや DNA は、ね、全くね関わりないんですよ。ないの。ないんです、ないんです。怪しいな。あ、この間副音声は DNA の試合やったな、佐伯さんとやってて。やってましたね、うん、はい、そうど、はい、ね、坂本投手が投げてるのとか見てましたよ。怪しいな、できてんな DeNA と。たまたまです。あ、何ですか。森野真子ちゃんやろ、お前。あ、森野真子ちゃんと、真子ちゃんはね、横浜、そう、うん、横浜と楽天ちゃん、はい、はい、そう。だって DeNA の副音声やるときとか森野真子ちゃんにいろいろ情報をすごい聞きましたもん、うん、はい、だからそこで、あ、そこでだからできてんじゃん、2人して楽天と DeNA で情報共有はしますけどね。いやちょっとね、まあ、そこ、ま、真子ちゃん習ってそっち攻めていこうとしてんじゃん、横浜をは、米毒食べてんじゃん、そんで去年これ当てた段階でちょっと横浜攻めていこうかなと思いましたよ、うん、じゃあちょっとそれもあるね。いや、そう、いやでも
あんまりこういう雑誌とかには載ってるような選手ではないんですよ。じゃあ秘密兵器の一本釣り系だね。じゃあ4位とかか、だから4とか5とかで、もしかしたら行ってくれないかなと私は思ってるんですよ。 あるな、これはありますよね、うん、これはちょっと有益な、怒られるんちゃう、DeNA に言うなよって、何バラしてんねんっていう情報。でも本当にこれで大本選手を本当に取ったら私本当にすごいと思います。すごいんじゃなくて、つながってるでしょ、つながってると思われちゃうね、うん、はい、いいのバラして、内部情報いいんですわお、いいんですでもあるね、あるね、いやあるんですよね、うん、そう考えると。そうなんです、ヤマハってやっぱ強いですし、うん、4位とか5位とかでひょっとしたら、はい、ね、うん、あるね。でもやっぱキャッチャーは俺は取っといた方がいいと思うんで、はい、うん、そうですね、うん、ピッチャーと上位でもいい、はい、うん、あとはムクノキ君でもいいと思う、リリーフをもっと厚くするっていうところでも、まあ、本人先発やりたいって言ってるから、はい、まあリリーフもいるから、うん、まあ、うまくいけば先発も、はい、でリリーフっていうところも、うん、このムクノキ君っていうのも横浜としてはいいと思うし、はい、だからそういったところでは、あとやっぱり高校生のピッチャーもう一人ぐらいいとこか、いきますか、うん、おすすめ投手、うん、でも立つとかいなくなっちゃうんだもんね。いや、一撃消えるんじゃないですか、うん、だからもう、あ、だから万が一、はい、DeNA 多分ウェーバー早いから、はい、小園、風間、森木、立つっていうところがウェーバーで残ってたら行こう。そうですね、で、30名以降にキャッチャーにしよう、うんうん、それにしよう、はい、あ、で、1位はじゃあ誰にするんですか。風間、あ、1位風間くんで、うん、だからそこも抽選になるかも分かんないからね、うん、はい、だからそこでまあ上手く残ってたら、うん、それを行きたいかな。あとね、あの愛知中京大中京の、はい、黒柳君っていうのもいいのよ、はい、あの右投げなんだけど、へ、そういったところのこの黒柳君でもいいかなっていうところとね、うん、まあ、左が欲しいんだったら、まあ、大阪桐蔭のね松浦君、うん、っていうのもまあいいかなっていうね、はい、あとはまあ外野も仕入れといてもいいかなっていうね、うん、ところもあるんで、この前も出した埼玉昌平高校の吉野君とかね、はい、俺は何気にいいんちゃうかってね、うんうん、横浜に、はい、まあ、思っちゃうよね。うん、あとはまあ横浜なんでね、神代の、梶原選手ね、はい、っていうところも面白い存在なんじゃないのかなっていうね、うん、秋山の森田康介投手は神奈川出身ですね、うん、っていうところもね面白い、はい、存在になってくるんじゃないのかなと思います。さあね、私は去年はね当ててますからね。お、そこちょっと山のキャッチャー気になる ね、はい、これは本当に入ったのと本当に私も結構びっくりするんで、ね、注目だね、はい、ということでね、はい、DeNA ファンの皆さんね、どうですか。